武神伊達政宗攻略途中から録を始めた。さあということで皆の衆やってまいろうかということで、いきなりでござるけれども、こちら見ての通りも第4話まで来てしまっとりもうず。なんとこの前田刑事、いやー伊達政宗も武神があるんじゃったらどうなんじゃろうか、いけるんじゃろうか、じゃが小十郎よりも難儀するんじゃろうな、まあ試しに一遍敵の様子見てみようかちゅうたら、意外とここまで来てしまったちゅうことで、急遽慌てて録画をし始めて、みなみなに誠の初見初陣の中での戦バタレキ真剣勝負と相なってる。実は夫人なんじゃけども、前回の片倉小十郎影綱との戦の折の全く同じ夫人で戦っとりおります。さあということで、わしも改めてでござるけれども、このように江戸城大先生を起点に、本前田ブックオフ刑事のこの手厚い本の布陣ということで、甲府城、まだこの本というのは能力値を上げるということにかけたんですが、計略がえりゃ強いということで、敵の動きを封じ込めることがまあ数秒ながらにはできるといった効力もある上に、この武神と呼ばれる超難関のまあこの攻略戦においては、気を使わないっていうのは比較的使わずに進むっていうのが肝となるというのをな、わしも覚えたゆえに本というのは重宝できる。さあということで、こたびのこの状況においての一番おっとと思った部分は、実はあの春日山城のところに一人だけな兜がやってまいったんじゃな、俺思わずトラフス城の影武者置いたんじゃけど、トラをこれ置かずにいけたな。もう一対一でおそらくデギモースゆえに、みんな戦う際には刀一体でおそらくいけます。巨大化できておったらいけるぞ。もうであの毒をなもたらす毒の大砲撃ってくるやつがおるんだ、あやつのためにあの角っこはな影武者を置いた方がよいよ。あれ逆にこの、まあ、例えば回復の株でござったり本なんか置いてしまうと、真っ先にこの毒を受けてしまうゆえに、それを避けるためにも影武者を置くことを勧めます。ほいで政宗が動いてまいった。もう動き封じ込めて江戸城と備中松山城で攻略いたします。これ江戸城でなくてもおそらくいけます。わし前回と同じ小十郎と同じ夫人であったがために、まあ、全力出すためにも江戸城でまいったんですが、これ江戸城でなくてもおそらくいけます。江戸城でなくて岩剣城でござったり、できるだけこの射程の広い、近距離、まあ刀の方がいいかな、槍じゃとちょっと火力が足りんで刀で、ほいでおそらくでござるけど株もいらんかな。大阪城を連れてってまあ能力を上げることができもうすように良いんじゃけれども、なくてもいけるかな。もうここに関しては政宗がどうなるか分からんで、もうおっと勝った勝った勝ったということで、もう異常なまでに集中砲火しました。あそこまで近い列でも勝てもうすゆえに、計略もだいぶ残った状態で勝てもうした。ということで、実は片倉小十郎よりも伊達政宗の方が至極簡単。もう何も知らずにただただふーらっと入って戦ってみただけで、わしでもいけ申したということで、ぜひぜひ1から3波の方はなちょっと見せることができんかったけど、参考にしてちょうよ。